なんか噴射してるな、お尻からヤゴ。砂がバーってなんな。おじい。ヤゴが移動するとき。アイスあるんだよ。俺さ、前のさ、木曜日。先週のさ、木曜日さ、テレビのパパがアイマンで書いてやったの。生徒に行くの？サッカーの？で